よ。クリームパンが。後でちょうだい。どうする、お待ちなする。台風よどこかに去って健やかな日常を送らせて、頼むよ天才は、こればっかりはどうしようもない。台風一緒に踊って。頼むよ台風よ、どこかに去ってくれ、こればっかりはどうもどうにもわからないよ台風は。ああ私のお家は明日ちゃんと建てるのかな。ああお宅の屋根が飛ばされてないといいな。台風頼むよ、でかいゲームしてくれ。はい、そんな感じで。最近打ち込みを始めたんですよ。おお、全然関係ない。そうそうそう、ちょっとぐらいあのコミュニケーション能力がないんで、人に曲を頼むときにあんまり伝わらなくて違うなって思うことが多かったりするから、ある程度できるようになったらそこからなんかプロに頼めばいいかなと思って、ある程度のなんか遊びとかでうまくやったらいいなって思って作ったけど、思い浮かばなくて、36歩サボ61っていうなんか CD が売れるところがあるんですけど、そこに出すのに1曲収録したいのに浮かばないと思って作った、あの1分ぐらいの打ち込みの曲をやります、今から。でもちょっとさ、手加減して。明日、明後日、次の火曜日に3回目のレッスンです。先生となかなかコミュニケーションが取れないので、頑張ります。聞いてください。36番サブ61に出す CD が思い浮かばない。それを実現する実力が足りないのが悔しい。しー Oh yeah, oh yeah, oh yeah。 どんな曲がきつくっても不安を感じてることが丸わかり、何か変われるのかなっても何度か死にしたことが、やりたいことが増えるたびに、いそうだけどどんどん高くなっていく、現実とかけ離れていくのが悔しい。しーしー、イエーイ。あ、違います、これは。そんな感じでちょっとずついろいろと挑戦していくので、それをなんかやってるなって見せてくれると嬉しいです。それでは次は歌いたいと思います。私が作った曲と思えない曲なので、歌うのがとっても恥ずかしいです。恥ずかしいよ。頑張って、頑張ってって言って。頑張って、頑張る。ねえ、って曲聴いてください。ねえ、こっちを見てよ、私だけ見て、様子見しないでよ、少し焦げた匂いがする。ねえ、わかってるけど、忙しいのは知ってるけどさ。
がままもいいでしょう。私を見て笑う、その顔を見てるとまるでずっと一緒な気がする。これ以上一緒にさ過ごしたらもうきっと一人の世界にはもう戻れないよ。低音どこどこもやりたいしさ、そもそも私は何になれるのか分からないよ。言ってください。まあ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 
私を酒のぬるま湯さ。本当のヤバさを教えてあげる。上原マンボウです、よろしく。というわけであと2曲ぐらいだと思うんですよね。あと2曲ぐらい次はみんなが阿佐ヶ谷劇場でデビューした私のことを愛したくなっちゃうように阿佐ヶ谷劇場の歌を歌います。いつもの帰り道うつむいたまま壊れちゃいそうな未来を温め続けた。ため息ついて心が壊れそうな時は一番好きなあの歌を風に流そうの。口笛吹いたら狩りを通り越して命の花を咲かせるから。大丈夫さ、いつも言ってせーの。言いたいことがあるんだよ。何何、やっぱりマンボウかわいいよ。本当に好き好き大好き、やっぱりあの子とどっちが好きなの。
ちの生誕は来年2月2日吉祥寺スターパインズカフェでやるよ。頑張れ大丈夫だ。いつの日か青い空に笑顔の花を咲かせるよ。ほかほかさ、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